はい。流量測定します。今の排気ですね。で、今は、エアコンが止まっている状況です。完全に自然排気しているということですね。3、150、45、151、44、55、65、真ん中辺がやっぱり流量多いって感じですね、これ。45、こちら側が少ないと。だからこちら側から吸ってる空気量が少なくて、まあこれ、サニタリー側。で、こっち側。やっぱり55ぐらい、56ぐらいいくってことは、こっち側からの吸い込みの方が大きいのかなと。ここではほとんど感じない。これを、やっぱりここまでこういう計測の仕方で、やっぱり66までいくと。そうですね。67。で、65と。で、全然ないところでは2と。それでもちろん、このティッシュは、これティッシュつけてるんですけど、ティッシュは動かないと。で、手を当てても、ほとんど風を感じることはありません。なので、ほとんど感じることはないんだけど、やっぱり流量は流れてるということでした。以上、3月8日の朝9時、自然換気、排気でした。